こんにちは。NPO 法人日本霊気協会理事長の辻陽子です。いつも見てくださってありがとうございます。嬉しいです。今日はね、霊気のすごく基本的なこと、でも大切なこと、案外みんな知ってそうで知らないこと、西洋式霊気と日本伝統式霊気の違いをできるだけ簡潔にシンプルにまとめて話してみたいと思います。原稿も作ってますからね。大昔から存在していた霊気療法。けれども、100年ぐらい前、明治時代に生まれた臼井先生、臼井美香さんっていう方が、アチューメントっていうものを思いついたおかげで、私のように生まれついてそういうヒーリングの才能がない人間でも、アチューメントを受ける霊気指導者、師範の人からね、受けることによって霊気が使えるようになる。そしてあなたももしかしたら私と一緒かもしれませんね。もともと潜在的にそのヒーリングの能力は私たち誰もが持っています。が、表に引き出してきて使えるようになるためのこのアチューメントっていうものを臼井先生が思いついたっていうことですね。すごいです。はい。そんなわけでね、臼井式霊気。これは約100年ぐらいの歴史があるってことですね。だからね、現代人が今霊気って言ったらね、もう 99% この臼井式霊気のことです。ところがこの臼井式霊気はね、大きく分けて、便宜上ですけども2つに分かれます。西洋式霊気と日本伝統式霊気です。何が違うかっていうとね、まず西洋式霊気。これはね、第二次大戦中に日本からハワイに渡り、ハワイからそこを起点として欧米各国先進国に知られるようになって、そして今ではもう中近東、アフリカ、南アメリカ、すべての国に驚くほどポピュラーに広まった。これです。でね、なんで西洋式ってわざわざつけてるかっていうとね、日本発祥のものだけども、西洋で広まった。そして西洋で広まって有名になったものを1990年代前半ぐらいに日本に持ち込んだ人がいます。そしてね、その後は日本人でこの霊気のアチューメントを受けて霊気の指導者、師範になった人が、霊気マスターって言いますけどね、西洋式では。霊気マスターになった人がね、講座をスタートするようになったわけです。アチューメント講座。そして霊気を日本人の人にも広めるようになりました。つまり逆輸入された霊気のことを便宜上西洋式霊気って呼んでいます。一方ね、日本伝統式霊気とは何なのか。主にこの臼井美香さんを発祥とする日本にあり続けた霊気ですけれども、このアチューメントのやり方がね、ない霊気、今まで臼井先生よりもっと前の時代の人、この人たちの霊気は次の人に伝授することができなかったんだよね。努力だけで一生懸命練習しても霊気療法が使えるようにならなかった。生まれつきそういうヒーリングの才能がない人はね。ところが、その100年前の臼井先生以降は、アチューメントを受けた人はできるようになってますよね。で、臼井先生のお弟子さんが約21名おられて、で、そのお弟子さんの下にね、まだまだ、師範クラスではないけれども、たくさんの受講生さんがおられて、で、日本国内で戦前まではすごい霊気がポピュラーだったんですよ。ところがね、第二次大戦、日本が敗戦します。で、GHQ がアメリカから入ってきましたよね。この時にね、いろいろなものがね、いわゆる弾圧を受けました。そのうちの一つがこの霊気療法です。あとはね、武道ですね。剣道、柔道、合気道、弓道、こういうような武道です。何々道ってつくね、武道ですね。こういうもの全般的に、禁じられました。あとはね、宗教とか思想とか、そういうようなものも禁じられた思想団体、たくさんありました。そんなわけで、結局、戦後の日本では、霊気っていう言葉を人前で口に出すのもはばかられるようになったり、人前でましてや、みんな当たり前のように手当てやれる人はやってたんだけども、怪しいとも思われていなかったんだけれども、やっぱさすがに、ちょっとね、うっかり見られちゃったらいけないから、できなくなってしまって。その後、日本国内では、霊気っていう言葉も含め、霊気療法はどんどん移されていってしまいます。名残がね、ちょっとずつ残ってるかなって思ったりします。我々ぐらいの世代の人間だったら、例えばおじいちゃんおばあちゃんから、どっかすりむいて痛い、転んでね、幼少期に転んで、怪我して、膝頭とか打ってね、痛いって言ってね、泣いてたらね、痛いの痛いの飛んでけって言ってね、ふうふう浸るからとかって言って
言われたことがある人いるかもしれない。そういう思い出がある人。あるいは手当てしたるわって言って手を当ててもらった人がいるかもしれない。これね、まさに霊気の名残です。ポピュラーだった頃の霊気の名残です。日本伝統式のね、技法の中にね、口からね、呼気でエネルギー流して癒すっていう方法があるんですよね。これがね、夫婦したるわの元のものですね。で、それ以外にもね、例えばちょっと話それますけどね、日本語では治療のことを手当てって言うじゃないですか。そして手遅れとかね、そんな風に言いますよね。まさに昔の日本人は霊気療法をこうやって手当てする人にやってもらって癒してもらっていたっていうね、この名残ですよね。はい、話戻します。じゃあ先にね、ちょっとね、西洋式霊気の方から見ていきましょう。さっきもちらっとお伝えしたように、第二次大戦中にハワイ経由で欧米先進国をメインにして広まっていきました。そしてね、今ではね、本当にね、日本に住み続けてて、日本しか知らない日本人はなかなか信じられないぐらいに霊気療法っていうのはポピュラーです。西洋医学の大きい大病院のお医者さんの方はね、霊気マスターの資格を同時に持っていらっしゃる方も結構おられます。で、それ以外にね、その大病院の経営者、幹部の人たちですよね。こういう人たちが霊気を積極的にその西洋医学の治療の中に取り入れて一緒に使っています。もうこんなん聞いてもね、にわかには信じられないでしょ。もう私も信じられなかったからね、ボストンとかいろんなところへね、インタビューしに行ったんですよ。ほんで、たくさんのお医者さんに会ったり、軍関係の人にも会いました。アメリカ軍所属のお医者さんとかね。実際に本当にめちゃくちゃポピュラーに使われていました。はい。でね、じゃあ、薄い式霊気、大きく分けて2つに分かれていて、ここまでのお話大丈夫ですか？で、それを西洋式、日本伝統式って便宜上分けています。で、なんで分けてんのって言ったら、日本に残り続けた、水面下でずっと細々と続いてきた霊気。これを日本伝統式と言い、そして海外に出て逆輸入で戻ってきたものを西洋式霊気って分けています。ここでね、ちょっとね、大事なことではないけども、私がぜひ知っといてほしいことがあってね、それはね、やっぱね、霊気の業界に長くいると、スクール同士で、西洋式の方が素晴らしいとか、いや、日本伝統式の方が素晴らしいとかね、日本伝統式の方が本家だとか、西洋式なんか後から入ってきたんじゃないかとかね、こう、優劣を争うような、こういう議論がね、時々あるんです。私はね、それはね、私に関しては個人的にはあまりそこに、こう、意義を感じていない人間です。だって辿っていったら源流は同じ臼井先生なわけだし、で、霊気っていうのは宇宙に一種類しかないわけですよ。この酸素が宇宙に一種類しかないのと同じで、霊気エネルギーも一種類しかありません。これをね、優劣つけてね、どっちが上とかね、もう言う必要もないんじゃないかなって思ってます。まあそんな中でね、うちの教会はっていうと、元々の100年前の源流の、臼井先生の時代の日本伝統式霊気。これをね、できるだけ形変えずに原型のまま伝えるっていうことを、ちょっとうちの方針としていますが、でも、世界中を見渡した時には、もう世界の 95% ぐらいは西洋式なわけですよ。95% 以上かもしれないですね。なので、うちでね、学んでくださった人が、日本伝統式だけしか知らなかったらさ、他のスクールで学んだ人と仲良くなったり知り合って喋っているうちに、あれ？私が学んだのと違うってなって困惑される人もいるかなって思ったんですよ。で、どういうこと？私違うの教えてもらったの？みたいになっちゃったらまずいなと思って。なので、全世界的にメジャーな西洋式の教えも教えつつ、日本伝統式をメインに教えています。つまり、うちのアチュメント講座は初級、中級、上級、それぞれ日本伝統式を中心に西洋式も一緒に同時に教えています。いきなりちょっと難しい話になったけれども、エゴ執着心っていうのは何なのかっていうとね、こうなりたいな、ああなったらいいなっていうね、私たちの欲ですね。でね、欲ってね、欲の全てが悪いわけじゃないんですよ。けれども、ちょっと思い浮かべてみてください。例えば自己中な人、自己中すぎる、わがままな人。自分の思い通りに自分の好きなように自由に振る舞っているので、とっても自分軸なんですけれども、
そこにエゴが強すぎる。そうすると他の人に迷惑かけても気づいていなかったりとか、そういう振る舞いをしてしまっている。そうすると何が起こるのかっていうと、人間関係がギクシャクしますよね。そうするとね、その人がね、好きなように生きていきたい。こんな夢がある、こんな夢叶えたいとかって思った時にね、周りの人がね、なかなかその人に応援協力してくれないと思いませんか？あなただったらその人に応援協力したい？そうじゃなくてさ、もっと気があって、謙虚で、そんなあなたに偉そうにしない友達の方に協力したくなりませんか？そういうことです。つまりね、やっぱ私たちがね、自分のやりたいことをこう叶えていこうと思って努力するっていうのはとっても大事だけども、それ以外にね、チャンスっていうのは大体おおむね、他の人が持ってきてくれることが多いんですよね。ということは、そのチャンスを持ってきてもらえる確率が、こう、ぐんって下がってしまうわけですよ。エゴが強すぎて自己中でわがままだと。だけども気づけてなかったら、そこの直しようがないよね。だから、気づいていきましょう。そのための修行法の一つとして、霊気療法がちょうどいいなって、臼井先生は位置づけたんです。なので、霊気を学んでアチューメントを受けたら、一番最初の修行法は、まず自分自身のオーラをクリアに浄化していく。これが一つね、日本伝統式自己鍛錬法、呼吸法ですね。3つの呼吸法。で、セルフヒーリングもありますよね。これでね、オーラをクリアにして、血流やリンパの流れも良くして、で、滞りを取っていきましょうよ。その次はね、他者へのヒーリング。他の人へのヒーリングを行いましょう。病気や怪我やしんどそうな方がいたら手当てをやってあげましょう。この時に、そのエゴや執着心が出てきやすくて気づきやすいなっていうことなんです。例えばね、3つぐらいあるかなと思うんです。私、多くの受講生さんを見てたり、過去の自分を振り返った時にね、エゴや執着心がどんな風に出るのか。1つ目はね、まず、新人さんすぎて、新米すぎて、自信が持てないまま、こわごわ他の人に手当てをする。そういう時期があったんですよ。そしたらね、自意識過剰になりすぎるんですね、私がね。で、やってあげたいけど気持ちよくないとか、全然良くないとか、むしろ調子悪い人が、陽子ちゃんに手当てしてもらったら余計ひどくなったとか言ったらどうしよう。そんなこと言われたらすごいショックで傷つくなとかね。こんな恐れが出てくるわけです。この恐れの正体は、エゴ、執着心です。どういうことかっていうと、陽子ちゃんがやってくれてよかった、助かった、ありがとう、楽になったよって言われたい。言われたいっていう気持ち、普段は無自覚だけど持ってる。これが、いざ人にやってあげようっていう時に、自信のなさとして現れるわけです。で、さらにはね、こういう気持ちも出てきました。自信のなさもあるんだけど、やっぱさっき言ったみたいに、すごいねとか言われたいわけ。霊気療法とかやれちゃうんだ、すごいって言われたい。これ自己承認欲求って言いますけれども、エゴというよりもどっちかというと執着心かな。誰かに褒めてもらいたい、さすがとか言われたい、称賛されたいっていうような気持ちですね。これ誰にでもあります。全員にあります。で、悪いものではないんです。けれども、これもね、強く出すぎると、どんな感じになるかというと、大げさにやってみると、なんかここすごい調子悪そう。しっかりやっといてあげるね。ここもなんか響いてる。調子悪そうだね。しっかりやっといてあげるね。ここどう？いや、楽になった？あったかい？みたいなね。あなたこれ私にやられてる側だと思ったらどうです？全然リラックスできねえ。みたいなね。で、あんまり気持ちよくなかったとしても言いづらいからさ、よくちゃんすごいねとか言ってくれるかもしれないよね。そしたら私がもっと調子に乗るわけですよ。これです、これです。自分の執着心、褒めてもらいたい気持ちに気づけていないときに、こういう振る舞いになってしまう。で、ラストはね、これも執着心から来るんですけど、使命感です。例えば目の前の人がもう西洋医学で見放されているとか、手遅れとか、どうにもならない、治らないって言われてる病気で、でもしんどそうっていう場合に、よし、この私が、この霊気療法で、私のこの手で、みたいなね、使命感です。強い使命感。これもね、愛から来てるんで、すごく尊い、純粋な気持ちなんです。優しさなんです。けれども、これが強く出すぎるのも、相手の人にとったらしんどいです。私がやってあげるからね、なんとかしてあげるから、心配しないで、私がなんとかあなたを救うみたいな。派手に大げさにやってますけど、この3つね、こわごわ自信なさそうにやる、
そして、褒めて褒めて褒めてっていうモードでやる。で、すごいでしょみたいなね。それからラストは、私がやらねば、私がこの人を救うみたいなね。こう、背負うモードっていうのか、失敗しないでちょうだいみたいなね。過保護で教育熱心なママみたいな感じですね。あなたのことは私が守ってみせるわよみたいな。まあね、こんな形で人に手当てをしてあげようと思うとき、特に初心者の頃にはエゴが出やすいんですよね。で、このエゴに気づいていこうよと。エゴはね、ゼロにできないんです。この3つの気持ちはどんな人の中にもあります。表に出すか出さないかだけで。ところがね、気づいてる人は、これを出そうかな、出さないかなって自分でコントロールができるんですよ。で、ああ、自分の中にもそういう気持ちあるんだな、みたいな感じ。ところがね、気づいてない人っていうのはね、無自覚のうちにこの振る舞いをするわけです。さっきの3つのうちのどれかを。そうすると、さっき言ったようにね、人間関係がね、こじれたりギクシャクしやすいんですよね。そうするとね、なんかあなたがあなたらしく生きたい、人生の軌道修正したい、もっとよりよく生きたい、もっとお金も欲しい、いろいろ願望を思うわけですけど、そんな時にね、人間関係ギクシャクしてる人の方がね、いい話やチャンスが来にくいので、こう円滑にスムーズにこう願いが叶っていきづらい。せっかく努力してるのに、みたいなことになりがちなんですよね。だから、臼井先生は安心立命を目指すために、まず自分のエゴ、そして承認欲求とか含めた執着心に気づきましょう。気づいていくために誤解っていうものを用意したりとか、手当て療法をやるといいんだよっていうね、こう修行の一環としてそういうのを据えたっていうことです。で、そこを超えていったらね、もう存在そのものが誰かの気づきになったり、心地よさになったり、光になっていく。誰かを応援したり、あと誰かに花を持たせたり、ありがとうって伝えていくことで、周りの人をよりご機嫌にしていく。つまり、ご機嫌の波紋を広げる人。人を光らせる人を目指してください。みんなで目指していきませんかね、光の応援団になっていかないっていうのが、臼井先生が提言したかったことなんですよね。これがね、そもそもの日本伝統式が伝えている霊気です。つまり、ヒーリングではない、人生を変えていくため、人生の品質を向上させるための霊気です。これがね、気がついてみると、海外で抜け落ちてしまったわけです。そして、案外効果の高い霊気療法。これをね、すごく熱心に取り組む人たちがたくさん出てきて、その結果、例えばアメリカなんかでは、大学でね、結構がっつりとした半年や1年間のカリキュラムの授業があったりするんですよ。その中にはアチューメントも入ってるし、解剖生理学からもういろんなことを学びます。で、その上で、霊気のマスターになっていく、指導者になっていくっていうようなね、これをね、大学で教えてるところがあるぐらいなんですよ。すごいですよね。それぐらいね、こう治療としての霊気にすごく価値を感じ、熱心にこうブラッシュアップされた人たちが海外にたくさんいるっていうことです。これはこれで素晴らしいでしょ？けれどもね、私はね、その一方で、この日本伝統式霊気がね、すごく廃れていってしまって、間もなく風前の灯火みたいなね、こんな状態になっていることに気づいたんですよね。っていうのも、臼井先生が作られた100年前の臼井霊気療法学会。これが今事実上あまり機能していないし、平均年齢、会員さんの平均年齢がもうおそらく80代後半ぐらいになっているっていうことと、それから日本や世界を見渡したときに、そもそもの100年前の臼井先生の思い、これがね、そのまんまこう教えている日本伝統式のスクールが見渡してみるとないじゃん。ゼロではないがほぼほぼないじゃん。っていうことに気づいたんですよね。で、このままだったら消えそう。めっちゃもったいないって思いました。だってこんなに世界でポピュラーになって霊気を本気で取り組んでる人や愛してる人が山のようにいるのに、元々の発祥の日本で原型が消えてしまうってすごくもったいなくないですか？なのでね、私は、よし、どこにもないんだったら、せめてうちの教会は、この原型をキープして、できるだけそのまま伝えていこうって思いました。それで今やってるのがこの日本霊気協会です。海外支部でも日本伝統式を教えています。それは健康になるための治療法ではありません。終着地点は病気治癒、体の健康ではありません。安心立命です。例えば、不治の病、治らないとされている病、
あるいはもはや手遅れでこのまま命が終わるかもしれない。こんな人でも、じゃあ病気が治らなかったら幸せになれないんですか？不幸なんですかってことです。私は違うと思います。たとえ治らなくても、たとえ今日も痛くても、同時に喜びあふれる生きててよかったっていう実感や幸せの境地は感じることができる。そしてそれを感じることができたら、その人生って全然違います。意義のある人生だと思います。なので、安心立命は病気治癒とは別のものです。これをね、伝えていく教会として、今、うちはやってるっていうことなんですよ。はい。そしてね、西洋式霊気の中では、そげ落ちてしまった部分が、つまりあります。で、それは安心立命に至るところの教えの部分ですけれども、それ以外にはね、日本伝統式主義療法なんかも結構抜け落ちちゃってるんですよ。これもね、やっぱね、欧米各国の西洋医学の方の医師法、その国の法律、それと関わっていたりします。例えばね、直接的に手を当てるっていうね、これがね、日本国内では合法です。が、海外では違法だったりする国もあります。そうするとね、ちょっとその人の患者さんのボディから、ボディここだとしたら、手をかざしてエネルギーを送るようなことが主流になっている国もあるんですね。アメリカなんか割とそうです。そうするとね、打ち手押してとか、こういろんな撫でてとか、半身高血法とか、手技療法あるんですけど、直接触れなきゃいけない手技療法なので、使えないわけですよ。なので、そういうのがね、教えの中から落ちてしまった。あとはね、自分自身のオーラをクリアにして意識波動を高めるっていうね、難しい表現しましたけど、ここのための3つの呼吸法とかね、こういうのもね、すべてではないんですけれども、抜け落ちてるスクールが多いと思います。そんなわけでね、他にもいろいろ、技法が抜けてしまっていたり、あるいは形だけが残っていて、何のためにそれをやるのかが忘れ去られていたり。それがね、私としては、日本に生まれた日本人だし、で、たまたまご縁があって、日本伝統式霊気を知っている、推薦している、おじいちゃんのね、師匠がいて、その人と出会ったんですよね。これも本当にご縁じゃないですか。なので、せっかくだったら、そもそもの100年前の霊気の素晴らしさを伝えていくスクール、1個ぐらいあってもいいんじゃないって思って、今、こうやって日本霊気協会、NPO 法人をやっているわけです。以上が日本伝統式と西洋式霊気の違いでした。はい。聞いてくださってありがとうございます。じゃあまた他の動画でお会いしましょう。